Hey guys! Hey guys! SK チャンネルのケンタと村子です。今日はですね、こちらディリン、なんて言うんだろう、まあ、走るときにね、パラシュートみたいに負荷を生んでトレーニングできるものを買いましたので、まあ、こちらね、なんだっけな、フライングタイガーっていう店に立ち寄ったときにちょっとね、なんかあったので、まあ、って値段は1000円です。なんでちょっと面白そうだなと思って買ってみました。なんで今日はね、こちらを実際にピッチでね使って、まあ、どんな感じなのかを軽くレビューしてきたらなと思います。村子壊しちゃうよこれ。え、1000円だから壊しちゃうね村子。あ、もう余裕ですよ。じゃあ早速やっていきたいと思います。取れ取れや。取れ取れ。全然ダメじゃん。ない。負荷ねえ。千円負荷なかったか。で、それ取れる。取れる。取れる。取れた。これマジックテープ、ね。マジックテープでここにとなんかついてるだけ。借り方も。しかも。この方向にさ、行ったらさ、こうやって取れてくやんね、そりゃ普通、こういくやんね。うん、めっちゃ面白いじゃん。俺らが間違ってるかや。え、だってなくね。でも、こうやってみればいい。いや、でもウエストがこうだったら無理だ。分かった。あ、でもこれでいいんじゃない。これでいいんじゃない。あ、そういうこと。これでやってみれば。これでいいじゃん。1000円クオリティなんで。もう取れないじゃん。バテた。あるだな。本当？あるある。いくよ。よーい、ドン。5秒50。よーい、ドン。5秒25。位置について。よーい、ドン。位置について、よーい。あ、もう一回もう一回。位置について、よーい、ドン。おー、位置について、よーい、ドン。あるよね。それマジスーパーフライだな。位置について、よーい、ドン。みんな上がったね。これでトレーニングしてなれちゃえば。
さえなしで。あ、そうです、多少ね。ってことだよね。ボール1個分ぐらいやったらいけるかもね。うん、これでトレーニングしとけばね。そうだね。これ一応カラーバリエーション2色あって赤もあったんで赤もあるんで試してみてください。ちゃんとあるんだね。まあなんかね、アブローラーとか、うん、そのラダーとかもあったからね。あ、そうだった。シリーズ、ね、シリーズフライングタイガー面白いね。そう、フライングタイガー近くにある方ぜひ行ってみてください。